こんにちは。こんばんは。本当は今日はなんか春休み期間で今日から配信平日 OK だよっていう感じだったんですけど、配信しようと思ってやったらならなくて、結局この時間になりました。今日なんかね、今日から配信していいよってなってたんだけど、まつげがバッキバキです。前髪切った。ちょ、切りすぎたかな、これ。やばいな。切りすぎちゃったかもしれないけど。でも巻いてるから。まあまあ。まあ大丈夫かな。今日はね、巻き巻きポニーテールにした。多分巻き巻きポニーテールやったことない気がするんだけど、気のせい。ストレートのポニーはやったことあるけど、巻き巻きやったことない気がするんで、と思ってやりました。S の髪型は決まった。決まったあれにしたいと思います。チャーハムのチャーハン、これまた美味しそう。あれ美味しかったよ、めっちゃ。あれはめっちゃ美味しかった。卵はちょっと硬かったけど美味しかったです。公園用メイク、そう。公園はね、メイクは濃くないと映えないので、メイクを濃くやってます。コンサートもだけど、卵をフライパンにトントンするときの笑顔がね、あれ面白かった。本当に卵料理はスピレネチね。本当にそうだよね。ちょっと卵料理あんまやらなさすぎて、ちゃんとして倍渋い言われてしまった。メイクなんか意識してる。まつげとアイライン。ポニーテールすると目がつった感じになるんだよね。
応結ぶときにこうやって自分でこうやってしてつらないようにしてもらうして結んでもらってるんだけど、やっぱりつってしまう目が。仕事だからギリギリ向かうよ、ありがとうございます。そうよね、今日は月曜だからお仕事だよね、みんなは。私はもう春休みなので春休みなのでちょっと髪の毛長いほど釣りやすい。あー、どうなんだろうね。うん、ポニーテール一番には本当こんな感じです。課題は進んだ。あの漢字の宿題を3分の 1.5 くらい、3分の1.5半分か、3分の2ちょっと手前くらいまで終わらせました。私も今日前髪切る。切っちゃえ。春休み羨ましいでしょ。羨ましいね。フェスあるのにちょっと前髪切りすぎたかもな、これ。まあ、大丈夫か。今日テーブルプレゼント、あ、ありがとう。嬉しい。漢字はただね、ドリルみたいなんだからすぐ終わる考えなくていいから終わります。手が前髪切ってるから私も切ってこう。かわいい。切っちゃえ切っちゃえ。みんな今眼科で何これ、何開く、目薬したのでしばらくお別れです。詰め込む人宿題、詰め込む人ですね。いや本当は計画的にやりたいんだけどできないからいつの間にか詰め込んでる。瞳孔ってどこ、思ったより課題がそう少なかった。瞳の真ん中、ここ、私はね目が悪くなったらもう終わりなんですよ。眼鏡が似合わないからだから目、今コンタクトっていうのがあるからいいけど、メガネ似合わないんで目悪くならないように気をつけますでもさ一時期めっちゃメガネに憧れてて、めっちゃ目悪くなりたかった似合わないんですメガネが。いや視力いいです、全部 A。
メガネに合わないんですよ。なので目悪くなりたくない。似合う眼鏡ありそうだけどね、探せばあるんだろうけどね、眼鏡があんま似合わない。友達のとかね、たまにね 借りたりするけど、心は似合わないねって言われる。コンタクト怖くない？今つけてるけど、最近めっちゃ入れるの早くなって、もうすぐねパッて入る。だいたい一発で入るようになりました。前まで片目に5分くらいかけてたの のに、最近はもうねほぼ一発で入る。こっちの目入れるのが苦手で、こっちはねすぐ入るんですけど、こっちのね目にコンタクト入れるのが苦手。私は目がいいので、ただ度なしの普通のカラコンです。なんかたまにカラコンでもさ、なんかこうカラコンが柔らかいのとか硬いのとかもある。柔らかい方がやりやすくない？今年初日の日、そう 大掛かりでした。目薬をあんま入れたことがなくて、私目薬嫌いで入んないんで、あんまやったことないので、わかんない。あんまというかやったことない、ほぼ。前になんか一回あるけど。これ何分前に？ 30 分前なんで、配信終わったらすぐ、固定の衣装に着替えます。でも前髪してるし、後ろの髪の毛もしてもらってるので、あと着替えるだけ。目薬本当に入んないんだよね。もう目を閉じちゃうから、普通に もう閉じちゃうから入んない。不可能です。一生目薬は入れれないと思う、私。無理。ポニーテールかわいい、だって嬉しい。まぶた押さえてあげようか お願いします。ぜひ。なんか目薬入れないと目が痛いっていうことが今までないので、外すのもね、できるよ。こうやってピッコエンタイム前のスクショして、スクショタイムし後でやりね。じゃあ私何分から始めたっけ？20分前よね。あ、15分になった。じゃあランキング読みます。13位、フルキャパさん、ありがとうございます。12位、ホタテさん、ありがとうございます。11位、ニシケンさん、ありがとうございます。10位、メフィラスさん、ありがとうございます。9位、シーチャンピさん、ありがとうございます。8位、向井さん、ありがとうございます。7位、ノリッペさん、ありがとうございます。6位、クロさん、ありがとうございます。5位、ムハンマドさん、ありがとうございます。4位、海賊特急さん、ありがとうございます。3位、加藤部君、ありがとうございます。2位、ムジェイジュニアさん、ありがとうございます。1位、ヤスさんでした。ありがとうございます。では、ちょっとスクショタイム。
顔派タイ。はい、ということで終わりたいと思います。みんなぜひここで見てください。またねー。バイバーイ。ありがとうございました。